一緒にミスリルミンサーで多く肉をひき肉にする。砂糖、塩、ネットスーパーで買った黒胡椒を入れて、粘り気が出るまでよく混ぜる。ひき肉を入れていく。そこにホワイトシープの腸の端っこもはめて空気が入らないように腸に詰める。これを切ったら、完成！どうぞ。これはうまいな。俺大好き。いくらでも食えそうだぞ。じゃあ俺も。めちゃくちゃうまい。昼間だが、あれ、これがいる。うまい。